しくお願いします。どうもチョコチャンネルをいつも見ていただいて、見ていただきまして本当に、ありがとうございます。さて今日はですね、12月の10日ですね、ここ神宮外苑の軟式野球場で、キャリアコンサルティング野球部とそして前田レンジャーズがオープン戦、まあ、交流戦ですね、交流戦を行うこととなりました。そして、今日はですね、株式会社ログイン社長の野木志郎社長にゲストで来ていただきました。社長いつもありがとうございます。ありがとうございます。よろしくお願いします。まあ、僕もいつも包帯パンツをですね、もうこれを履いたら二度と違うパンツを履けないというぐらいのパンツを、作って、もうパンツ作りの名人ということで任せてね、はい。まあ、まずこれからも野球をやる前に社長がなぜパンツ屋になったのかと、まあ、そこからいきましょう。そんな話するの？しましょう。やってみましょう。はい、なぜパンツに行き届いたかというところ。あの親父の会社がパンツ屋で、はい、はい、あの大手の女性もののアンダーウェアを作ってたんです。はい、はい、でそこに俺は継ぐつもりで入ったんやけども、はい、女性もののパンツを作るのがちょっと性に合わないので、女性のパンツを男性が営業かけてどないすんねんっていうのが、なるほど。はい、そんでその時にスポーツアスリート向けのパンツを作りたいなと思って研究を始めたんです。はい、おまだその時ね、あの、はい、アンダーアーマーとかまだ日本に入ってきてなくて、はい、はい、で輸入でちょろちょろって入ってきたぐらい、それもアメフトのところ の、うん、あのショップにちょっと入ってきたぐらいやって、あ、はい、はい、なんかカテゴリーがなかった、はい、そうですね。で、はい、それで、あのじゃあスポーツ用のアンダーウェアってもしかしたら先駆者になれるかなと思って、はい、開発をし始めたで、はい、難しくて、はい、素人がやるの難しかったんで、だからまあ4年ぐらいかかっちゃったんですけど、はい、まあ、最終的にはその通気性がいいっていうことと、うん、汗が吸収できるっていう素材に包帯が適してるなっていうのが分かって、はい、で、はい、はい、でまた買いに行くっていうところです、はい、そう、僕も履いてるんですけど包帯パンツって本当に蒸れないですよね。それがすごいですね。何ですね、まあ、なのでこう今あ、まあ、僕もそうですけど、ね、こう包帯パンツを履いている方って たくさんいると思うんですけども、まあ、社長がお会いした中でもこの人も履いてくれてるでみたいなのとかいらっしゃるんです。まあ、野球選手はね、まあ、あ、まあまあね、プロ野球の OB とかね、結構いらっしゃいますけども、うん、はい、これ P かな。まあ、P でもいいんじゃないですか、ハリウッドスターとかでも。ねえ、まあ、P は P で入れますから。P はだから日本人でハリウッドで活躍してる、はい、W さんね、はい、が侍系のあれで出てきた S田さんとか、はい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 、とか、はい、ホンダラドライバーでやってた R さんとか。R さん、 R さん、ホンダラドライバー R さんはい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 、それはもうアメリカ人の方ですよね。あ、そうですね、はいはい、とか、まあまあまあ、はい、はい、ちょっと怒られるんで。そうですね、まあ入れるところはピーって入れますから、はいはいはい、そんなんいっぱい入れてくれるんだったら何もでもいいんだけど、ピーは全然入りますから、そこも大丈夫です、はい、ボタン、そうですね、はいはいはい、ロバート、おい、で、マーク、はい、会長と社長やと、はい、で、まあまあもちろん、はい、はい、はい、デビッド、おー、はい、はい、私たち、はい、私もそうね、はい、まあ、私たちとね、それ私たち、まあ、私たち、はい、はい、はい、ビリ、はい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 、まあまあいろいろ、あー、名だたる方ね、P ばっかり、P ばっかりですね、まあ名だたる方たちが愛用する包帯パンツということで、まあ今日はね、野木社長と一緒に楽しく草野球を送りたいなというふうに思いますので、ぜひ皆様楽しみにしていてください。よろしくお願いします。お願いします。今日皆さんマイクが入ってますので、気にしないで、やってください。ほぼ副音声ということで、時折解説が入ります。よろしくお願いします。よろしくお願いします。ああ、ああ、一応現在、プロ野球の解説等もやらせていただいているので、当たるも発見、当たらずも発見ということで、運
に地区だけは立派なものが並びます。あー忘れた。あれやっぱりいきなり、はい、先ほど投球練習をしていた背番号13番の選手ですけど、まあ、かなりボールは速いなと感じましたけど、どうですか？めっちゃ速そう。なんか早くキャッチボールみたいな投球練習。まだキャッチャーのちょっと準備はまだできていないようですね。キャッチャー道具ないないよね。皆様、一塁側のキャリアコンサルティングチームの皆様、ファールボールには十分、注意してください。ファールボールには十分注意してください。さあ投球練習が始まりました。始まりました。レンジャーズ応援で、はい、はい、大丈夫ですよ。今ので多分120ぐらいかなと思いますね。ピッチャーでも立ち上げていつもちょっと緊張感があります。今日バッターも緊張バッター、バッター大丈夫ですか？はい、これでもバッターって、打つときって初めからひねるってまあ基本的には追い込まれるまでは甘いボールを待ってますね。打ちやすそうなんです。ああもちろんですね。なので九州東海ってわからないので何も。まあ社長ご存知かどうかわかりませんけど、野球って先頭打者をフォアボールにしたら7割以上は点数が入る。そうなんです。7割ですよ。7割以上で点数が入ると言われてます。基本的にはない打てですね。打つ方が野球やっぱり楽しいんで打てですね。あ、ありますね、エンドラン。はい、それはなんか、そうじゃない、まあ、もちろん、2ボール、1ボール、2ボール、1スライド、バッターが有利なカウント、ピッチャーがストライクが欲しい時のカウントの時にエンドランというのは作戦が多いですね。はい、まあ、このバッターよく触れるバッターですからね、まあ、体はそんなに大きくなくても長打のあるバッターですよ。いいスイングですね。触れてますね。伊佐坂ちょっと顔が緊張しているようには見えますけれども、このバッターはしっかり触れてますね。三振でした。今のは、まあ、アウトコースいっぱい、まあ、低めいっぱいというところで手が出なかったんですかね。変化球とかっていうのは、はい、投げた瞬間にすぐ分かるんですか？
分かりますね。あ、分かんない。分かります。レベルは高いんですね。ピッチャーはまず一つアウトを取りたいですね。なるほど、それまでやっぱり不安なの。そうなんです。だからもうアウト一つ取れることと、そのイニングをまあなんとか0点で、まあ1点取れてもしょうがないんですけど、まあ、まず1イニング目をまあなんとかいい形で終わりたいっていうのが正直なことね。これやってる人って外野、はい、の声って聞こえるもんなんですか。結構、このセットポジションに入る前っていうのはヤジは結構聞こえるんですよ。大きいあの球場でも聞こえる。聞こえますね。あ、そうね。なので、ね、これね、まあ大きな球場の時っていうのは、まあ、結構客席とねマウンドは離れているので、まあ、まだいいんですけど、僕なんか駐車場あのご存知かもしれませんけど、川崎球場。はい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 、はい、川崎球場。そっか、こんなに人いなかったんですよ。こんなに人がいないんで、結構、あ、入ったなお前見に来たんじゃねえぞなんていうやじも聞こえたりしますね。忘れもしないんですけど、先月、行くよはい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 、200勝を達成するときに、まあ、その試合結局宮田さんが勝てなかったんですけど、宮田調理さんが先発で途中でマウンドを降りました。その後に僕リリーフに行ったんですね。お客さんからすると村田兆治さんの200勝見に行ったんですよ。で村田さんがいなくなマウンドからいなくなったら、ヤジがおい前だお前見に来たんじゃねえぞってヤジられたことを思い出しました、ね、そうだね。そうなんだ。まあ、初球ですね。バッターはあの高さっていうのは手を出しやすいと思うんだね。あ、そうだね。速いピッチャーの高めっていうのは手が出てしまう。へえ。
でも高めって言ったら、はい、打たれたらごっつい。そうなんですよ、高めはね、だから紙一重で、まあ、ちょっと中途半端に高いと外野の後も、本当に今ぐらい高ければバットに当たってもポップフライでよければ空振り三振、ね、これ俺横から見てたら全然分からへんんですけど、はい、変化球もやっぱり投げてるんですか。今初球はおそらくスライダーだと思うんです。今のも、はい、スライダー、まあ、変化球ちょっと曲がったり落ちたりしてるんでしょ見えます見えます見えます。若干まっすぐやると遅いんで変化球、なんで見える横からよ、社長、一応プロですか。バカないで迷ってるよ、迷ってるよ。なんでわかんのこれは。なので変化球がこう2球で受けられた後っていうのは変化球に脳みそが覚えてしまうので、まっすぐが余計に早く感じるんです。あーなるほど、チェンジアップかフォークか。チップゲージって何でちゃうの。いや、落ちました。落ちたの、はい。軟式でも、はい、やっぱりそれなりの、はい、あれが全部ちゃんと投げられますよ、はい、なので、まあ、カーブスライダーフォークボールもちゃんと投げることができるので、はい、アディオスキルも一人いけるか、はい、いい引き方審判ですそうそうなんです。ランナー一塁の時は審判もあの場所にいるんですね。え、はい、そうなんです。今度プレーでもプレーでもそうです。え、なんで、まあ、ランナーのシチュエーションによって、審判の位置っていうのは変わるので、ぜひ今度それをやろうと思ったらセカンドのところ見られる。ちゃんとね、これ見えるんです。ちゃんとこういう風になってくるんで、そんなに審判はやってないんですよ。ちょっと今のスローイングで不安もあるような感じでしたけどね。ちょっと取るときもちょっと顎が上がってますね。まあそれでもね、打ったら立ち上がりでいくというところで、あ、ま、たなんかえらい喜んでるんじゃないかな。なんでこんな喜んでるの。これ珍しいとこ。みんなで守ったら0点だー。そうですよね。これ野球の醍醐味、ね、個人スポーツでは味わえないもん、ね、なるほど、まあ、立ち上がりはとりあえず0対0と。なるほど、ね、素晴らしい。レゴー、レゴー、レゴー。外野かな。あ、まだ何本あるんだ、これ、はい、1本打たれただけ。そうですね、1本打たれて、三振取って、フライアウト、あ、三振か、三振の方最後、サードゴロと、ね、そうなんです。3塁ほぼほぼはね、ちょっと離れたり、ちょっとサードベースに近くになるということはありますけど、まあ、ファーストサードは基本的にはそこまで動きを、やっぱセカンドの石が一番動きを、ね、はい、変な人がすごい乱入してるんだよそれが面白いですね。いや、じゃあ、ほんまに長谷最高。はい、長谷さん走ったもん。5番バッターですね、まあ、チームとしては選手点が欲しいと、どんなことしても俺一緒に。わかりました、はい、カーブかスライダーか、まあ、おそらくスライダーだと思うんですけど、カーブはこっち、スライダーはスライダーが、カーブの方が遅いですね。曲がりが大きくて遅い。カーブは、まあ、曲がりが大きくてこういうで、スライダーは出て横に曲がっている、まあ、スライダーですね、はい、でスピードは違います、ね、こっちは、まあ、右投手であれば、まあ、シュートとかツーシームと言われるボールが、逆の方に曲がっていくボールですね。大体みんなピッチャーはもうその前はみんな投げれるんですか。ほとんどのピッチャーが投げます。フォークも、フォークとチェンジアップを使い分ける選手はいます。なのでフォークは投げないけどチェンジアップは投げるというピッチャーがいますね。その逆もしっかりですね、はい。まあ、今はね、球種も多彩なんで、まあ、まっすぐも、ね、カーブ、スライダー、カットボール、ツーシーム、シンカー、フォーク、チェンジアップ、ナックルも僕は投げましたけど、
まあ、いろいろな球種があるので、それは、公式と軟式とも全部投げ方は一緒、基本的には一緒です。まあ、でも変化しやすいのはやっぱり公式のボールの方が変化しやすい、しやすいというのはね。それやっぱり投げるときはフォアハンド教えてもらったら、はい、その中、はい、あ、そうだよ、縫い目、縫い目、はい、縫い目がやっぱり軟式とはちょっと違う、あ、違うよ、ええ、でもああいうふうに引っ掛けて投げる、はい、基本的にはそうだよね、まあ、縫い目が基準になってくるんだよね、バッター北村です。彼はね、大学社会人までね、勉強続けた男ですからね、すごい、少し芯を外されましたね。あ、そうなの、ね、今のストレート、今のはそうですね。ヘルメットかぶってかっこいいねとか言ってますけど、今頃かいと。まあ、ちなみにバッターですけれども、ね、彼は広島県の名門広陵高校のレギュラーではなかった選手ですね。腕のトレーニングらしいので、飛ばす力はどうも黄金の時よりはついたらしいです。だいたい見てますね、覚えてます。はい、押し上げてセンターフライ、うん、今のもちょっとキムに押されたというでしょうか、ちょっとボールの下に入ってしまいましたね。ピッチャーいいですね、まあ、立ち上がり0点で押されて、ね、ちょっと落ち着いて、まあ、ある程度まっすぐ変化球でストライクが来て、いい確率で取れるのが良かったかなと思いますね。軟式野球って点の取り合いっていう感じ。あ、いや、でもね、いいピッチャーは本当に多いので、いいピッチャーからは、まあ、これはもう公式も軟式も関係なくて、やっぱり点数を取れないですね。まあ、逆に軟式の方がボールが潰れるじゃないですか、ゴムなので、はいはい、なので飛びづらいっていうところはすごくありますよね。左バッターのファウルボールには僕らも注意をしてみなきゃいけない、はい、なので僕グラブやってますから、社長守りますから、はい、お願いします。まあ、これは正規というところで、本来ならば内野安打の当たりですけど、失敗は普段も全力疾走としてるんだと思います。全力疾走はちょっと太ももの裏とかですね、せっかくのリスクがあるので、ちょっとスピードを抑えますね。でも、いいピッチャーですね、今ここ、理解を失点というところでね。大賀君の協力打線が抑えられてますね。ギャラリーが、ね、今日はお客様も多いのでね、キャッチャーなんかやる気満々じゃないですか、緊張してますかね、ちょっと顔がこわばってるんですよね、キャッチャー福本がね。
じゃあ元気でやじられてますよ、本当に。え、味方同士でやじることありますね。はい、そうなんですよ。気合いいね、特にキャッチャーなんて大喜利の要でみんなが方向いてるわけですから、ピッチャーをはじめ野手もね、しっかり激励しないといけないポジションなんでね、黙ってやっててはキャッチャーって思いますね。セカンド正面、あれやね、はい、あの打球の音がやっぱりブチャーっていう、そうですね、はい、でも、監督の、ね、あれ、あれで、マシンに当たっても、はい、ああいう音、マシンに当たったら、まあでも、音はそんなに変わらないですね、軟式の場合は、はい、同じような感じで、まあでも、角度によってはね、普通の球場でも、フェンスオーバーのせいでということも全然ありますから、まあね、今日はここなんでなかなか難しいですけど、まあ普通のね、90メーター、95メートルの球場でも放り込む場合もいますね。だあれやね、その広さは全然内容式の方が狭いんでしょ。でもこう基本的にはもうその球場でやるときはその球場の広さなので、プロ野球と同じサイズの球場を軟式で使うことは全然あります。ファースト、セカンド、サード、はい、この距離もプロ野球と一緒、あ、これも全部もうプロ野球と同じサイズですね。なので、中学生の野球からこの時のプロ野球、6年のサイズと同じになります。はい、え、リトルリーグ小学生以下は狭いです、距離は短いです。スライダーが抜けるっていうので、ちょっと息が入るとボールでコントロールしづらいから、これピッチャーの癖ですよね。ピッチャーの差だと言いましょうか。今ので何キロですか？30ぐらいは出てる。130ぐらいは出てるから、130も出るんや。今の感じで空気公式っていうのがもっと早い。35ぐらいは出てるんじゃないかなと思うんですね。ちょっと待って、ちょっと待って、多少こうピッチャー、先発ピッチャーっていうのは、全力で行く部分とそうでない部分っていうのがやっぱり出すので、そういったところではこう上位打線と下位打線でちょっと使い分けるっていうところがありますね。出ることが非常に多いんですね。今度社長でぜひプロ野球をちょっと見る機会があって、ずーっとランナー出してから、うん、フォアボールを出したら次のバッターの結果ってちょっと気にして見ていただくと、そのままピンチが続いたりするんです。フォアボール、ヒット、フォアボール、フォアボール出した、そうそうなんです。なのでね、ツーアウトランナーなしのフォアボールもやっぱり気をつけないといけない、気をつけても出るんですよ。3つゴールですよね。2つ、確か3つゴールですよね。あれ3つゴールですよね。
なんか、まあ、少し帽子で引いたりそう、まあ若干ですよね、まあ、そんなに風が強くないので今でも取れましたけど、これ風が強いって風が強いって簡単に取れるんでしょ、プロだったらプロだったと思うんですけど、結構強風の時にも高くはなくて、プロでも進んだんですよ。ああ、そうなんだ。はい、まあ、僕も経験あるんですけども、千葉のロッテが本拠地として、とどまりのスタジアムで、はいはいはい、強風の有名じゃないですか。そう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 、よくチームプレー、好プレーなんだってなった時に、スタジアムで、なるほど、見たことあったかな、意外と。そうなんだ、風ってすごく難しい。なるほど、あれやね、ロックおろしと一緒だよ。そうなんですよ、浜風みたいな。浜風ね、はい。まあ、風が低い球で、まあ、千葉が一番ですけど、甲子園もそうだし、横浜スタジアムもそうなんですけど、横浜スタジアムですよね、結構浜風強くて、なので風に左右される球場は怖いです、はい、一応公式戦とかでは延長があったり、あとはタイブレークっていうのがノーアウト二塁一塁とかワンアウト満塁とか、はい、そういうのもテニスだけやったらデュースって2イニング目ですよ。そろそろね、選手点が欲しいところですよね。先頭打者の方が大事ですね、中谷ね。この軟式やつっていって、はい、そのピッチャーって何人も変わるんですけど、もう完投することもあるんですよ。あ、全然ありますね。はい、でも投げたい人いっぱいいてるんですよ。まあ、ピッチャーとしてね、控えてる選手は大体1チームのベンチ入りが25名ですが、ちなみにプロ野球でベンチ入りするピッチャーなので8人か9人か1試合ピッチャー、はい、先発がいて、まあ、リリーフもいっぱいいるので、プロ野球の場合ですよ、まあ、草野球、軟式野球の場合は分からない、そこまで分からないですけど、それでルールでは26人ベンチ入りです、プロ野球の、はい、その試合でアマチュアもおそらく25だと思います。はい、25、26ですね。あ、今コロナの関係で1人増えたりとかいうのがあるの で実際は25名が本来が姿なんですね。そのうちピッチャーが大体8名、9名ですね。アマチュアでもアマチュアではあるんですかね、5人ぐらいですかね。あとピッチャーができる野手が何人かというところがあると思いますね。室内こういったかな。ちなみにここ神宮の外苑なんですけど、室内の向こう側にはヤクルトスワローズのブルペンがあります。ここの。あそこ。はい。秩父宮ラグビー場。ああ、そうです、そうです。はい。そうです。神宮球場と秩父宮も、もうちょっとね、神宮に近いんで。まあ、その先頭打者がね、フォアボールで出ましたね。ここで点を取らないとレンジャーズも苦しくなってきます。ワンアウトですね、ワンアウト1塁。これもカウントとかもうみんなちゃんと分かってる、まあ、もちろん分かってますね、はい、アウトカウント、スライドカウント、たまに間違ったりするプレー選手もいますけど、自打球は結構ね、ゴムのボールとはいえ、そのギリギリギリ
ってなるんで結構痛いんですよ。まあ、公式の方も痛いですけどね、まあ、公式の方は膝のお皿とか足の甲とかも本当にねダイレクトに骨折することもありますからね。ここでつなぐバッティングが見たいですよね、バッターのね、チャンスを広げるようなバッティングが求められてますからね、ここでね、もうもちろんヒットでつなぐのもよし、狙ってフォアボールでもよしと、ね、自分の仕事が何なのかっていうのをやっぱり理解して打席に入らないといけませんよね、ここはね。でも自分の仕事が分かっているようですね。こう粘り強くやってるかなと思いますね。きれいに543のダブルプレーでした。なかなかやるし、これはですね、まあ、ダブルプレーですけど軟式では非常に少ないプレーなんです。実はそうなんですね、なんで跳ねるじゃないですか、ボヨンボヨンという打球なので、打球がプロ野球の公式の打球とはやっぱり異なって遅いんで、軟式ではダブルプレーが非常に取りづらいんですよ。はい、今打球が速かったんで、打球が低くて速かったんで、こういうのに3になったので、軟式の野球でこんなに綺麗な543のダブルプレーはなかなか見れない。そうなんだ、綺麗だと思いますね。いや、綺麗だと本当に綺麗、綺麗に決められましたね。誰ですか、あのバッター、大丈夫ですか？綺麗なダブルプレーでしたね。あ、そうね、こんなに、ね、こう近くで、ね、お客さんが、ね、こう見ている中でのプレーっていうのは普段あまり少ないんでね、まあ、全国大会に出てもね、こんなに人が、ね、騒いでるわけではないんで、そうなんですね、やりがいがあると思う。ああ、お客さんがいるってこんな感じなのかっていうのをちょっと今日ね、彼の中で気づいてくれたらいいかなと思いますね。まあ、高校野球に行けばね、応援してくれる人ももっとね、こんなブラスバンドが入ってね、そうやもう、燃えますよ、高校野球は。まあ、まっすぐの力はね、相変わらずあるんですね。これ、ピッチャーを交代するとかって、ちょっと申告制で、ベンチの判断ですね。あ、ベンチが判断ですね。はい、まあ、ベンチがどう判断するのか、早めに変えるのか、引っ張るのか、気持ちいいところで変えてあげるのか。そういうのをちょっと発症したみたいな。あ、そうなんや。急に
そういうことになったりするらしいんです。いやもう一本、もう一本ね、マジでよくサードを守ってますね。あで、まあ、これ最優か、最優か、まあ、プロ野球選手野球選手って取るエラーよりも投球エラー、投げるエラーが多いから。熱取れそう、熱取れそう、熱取れそう、熱取れそう。普段の、まあ、スローイングキャッチボール等とか子供たちにも大事にしなさいねっていう話はしてますね。キャッチボールをいい加減にする選手はいい選手じゃないよっていうのを、ゴールボールって言ってますけど、ゴールボールできませんね、多分ね。サードボールがこうなると、ピッチャーからすると、サードには打たせられないよねっていうことになるので、インサイドは攻めづらくなりますね。インサイドだと詰まったりすることが多いので、攻め的には外中心ということでしょうね。あ、そうなの？そうなりますね。まあ、ショートが好きなんですけども、ね、まあ、名門東海大相模でやっている選手です。ナイスショート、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 ナイスショート。スコーリングのポジションにランナーが進んだので、まあ、ここはピッチャーは、ね、慎重に行かなきゃいけないですね。まあ、ちょっと抜きました。のファーストサイドに振ってくるので、スコーリングポジションにランナーがいるときに簡単にストライク抜くって、力抜くってことですか？チェンジアップ、ちょっと抜いた球とか、そういったところですね。なので、まあ、簡単にストレートでストライクを取りに行ってはいけないというシチュエーションです。まあ、先取点をまだ与えたくないので、そうなってくると、ある程度の勝負球がスタートという場面です。スライダーが入ってきたとこですね。これもガチで見てしまうわ、これ。まあ、これを見て社長もちょっと、ね、こう野球にもっと興味を持ってた。面白い、面白い。はい、いや、いいよ。はい、落としました。はい。方向ですかね。はい、はじめて。あ、はい、はい。あ、なるほど。あ、よかった。うん、まあ、よく粘りましたね。すごい。どうしても選手が与えたくないというところで、しっかり低めに投げ切るコントロールですね。おい、サード、サードスパイじゃねえのか、サード。サードスパイじゃねえのか、おい、サード。あ、もう一回広陵高校行かすぞ、お前。ヤズイロ、お前も持ってんの？お前も持ってんの？近い距離だよ。遠いぞ。カット投げれないですよ。ペッチからホームが一番おいしい。バッティングで。おはようございます。全然打ってねえじゃないか。今どこだ？難しいですね。お、始まりだ。よし。7回言うことは残る。今3回終わりましたね。はい、これから4回の攻撃になります。うん、まあ、ね、非常にこう締まったいい展開ですね、これね。最高、最高。これ締まったいい投手戦ということになります。今のか、今のか、はい。
ちょっとずつ分かってくる、はい、やっと慣れてきましたね。目が慣れてきました。そうすると
有利な魔法のバッター北村は真ん中付近を狙います。何今手投げたの何やねん。あ、キャッチャー。ちょっと待って。ああ、そういうことか。で、自分のタイミングを取るんで、自分の時間が欲しいんで、ちょっと待って。あ、そういうことか。そうですね、おそらくこの2人準備している選手はそうなのかなと思います。はい、選手出ましたよ。追加点、追加点、すごい、もうスイングいいですね。スイングいい、うん、あと当たるかどうかなんですね、まあ、よく、まあ、プロ野球の中でも当たれば飛ぶけどという選手がどうなってるか、なかなか当たらない。さっきのエラーを返したなかった。ああ、そうですね、それもありますよね。お、自分のミスを超研究にするようですね。ツーボールワンストライク、バッティングカウントっていうのピッチャーはスリーボールワンストライクにしたくないですね。ここは何ですか。あ、そうかそうか、はい、そういうことなので、うん、なるほど、やっぱりなかなかこう厳しいところを狙いづらいカウントのバッターをほんと真ん中付近の狙うと、最悪の形、最悪の形ですよね。5、2、3のダブルプレーですから、またダブルプレーまあ、なんか綺麗なの、なんか俺向かい見てるね。いやいや、今のも軟式野球ではこんなに1試合の2回のダブルプレーがあるなんてないのを今日は100回に2回見れたの。これはまれの中のまれですね。やつは多分スパイですあんな綺麗なゲットほんと見れないですから、俺ラッキーやね、2回も見れない。はい、いやー、1点ですか。ノーアウト満塁で1点取ってもらえたら難しい。ここでの1点取りでとってはちょっと、マジ何言ってる、次の流れがね、さんやってちょっとまだ不安ですよね。1点では簡単には、ね、逃げ切れる点差ではないんだね、やっぱね。いや、でも面白くなってきましたこうやって見るとね面白い、まあ、綺麗なゲッツーを2回見れたから、はい、記念日です、記念日ね。それも同一犯による犯行です今のちょっと面白かった、同一犯による犯行ですね聞こえてない、本人全然聞こえてない、後で言ってきますね。はい、これは何？何でいいの？どうぞ、自分で。寒くないので、寒くないか。そう、口でいっぱい。
追加点が取れなくて、まあ、最少の得点差1点ですから、まあ、ゲーム的にはまだまだ分からないですね。まだ両チームと選手交代はまだやってないんですね。はい、スタートのままですね。一塁コーチャーに陸上競技部が現れました。大好きで来るかもしれません。やっぱり気持ちいいね、はい、ヒットも。そうですね、気持ちいい、はい、やっぱりいい投手からってそう簡単にはヒットを打てないので、まあ、こういうヒットっていうのは非常に、まあ、チームとしては重要ですよね。ダイソー来ましたね、やっぱりね。ダイソー来ましたよ。ダイソー来ました。ほんとにほんまにそう、ダイソーほんとにリードちっちゃ、そんなことあるよ。いやでも足はすっげえ速そうだな、本当に。バトン持ってないけどいいんだ。バトンね、セカンドもいない。あ、そうか。走った。すごい、ナイスキャッチ。いいですね、すごい。ギクギクも刺した。ナイスキャッチャー。おー、やりましたね。ね、あれはね、やっぱキャッチャーの、ね、こう醍醐味ですよね。面白い。来たね。手突っ込んで入ってるから、どっかに。入り口が 2,3 個あるじゃん。来て。ここにもチャックがいっぱいあるじゃん。ほら、探してごらん、手突っ込んで。ノーアウトランナー、ノーアウトのランナーをアウトにしたってことは大きいですね。まだまだボールは、ね、来てそうですね。まあ、バッターこう2巡目、3巡目ってなってくると、だいぶこうスピードに慣れてきて、ね、捉えられるケースが多いんですけど。フォアボール、ヒントの球のフォアボール、少し、打撃にもあるのか、疲れもある。まだ大丈夫。もう少しいけると思いますね。まあ、投げ出したみたいなのは基本的にはある選手ですから。キャッチャーはいいですね。サードは悪いですね。そうですね。
まあそうですね、まあ、外からのスライダーですけどね、アウトコースに入ったようなスライダあ、好きな人はね、マイバット持ってる人います。まあ、全員が全員ではないですけど、ちなみにですね、斬新なバットも、ビヨンドと。来ました、ファウル来ました。これ困ってますね、これを。ありがとう。YouTube 出ちゃうよ、大丈夫。きれいに来ましたね。来ましたね。今軟式の動きの僕も分かってますから、この辺に来るだろうなっていう。すごいね。落ちた、落ちました、はい、あっチェンジ、あ、はい、チェンジ、はい、だけです。日本はもうずっとアンサー投げて、あ、次またピッチャーから行くんですか。はい、行くんですか。次はおじさんが行くの、行くのというにこちらで行くする。怖いな、お前らスパイだろ兄弟。あの元々あっちの家じゃないんで。あれ完全にやってます。 あいつ完全やってるよ。あれ八百長やろ。あれ八百長だろ。あれ八百長どこ行った。八百長今度はいい。めっちゃ持ってます。すごいなと思いました。ちゃんとね。八百長ゴリラやっぱ。ほらやっぱあいつ、あの八百長め。の、いや好きなとこ守って、サードいいじゃん。サードだよ。先頭打者サード正面、サードからの、はい、うまいね、うちのサードとは違いますね。なんかサードすごいうまいね、いい動きますね、まあ、うちのサードスパイですからね、ね。さあここからまた、ね、1番バッター松木に戻りましたからね。打ち上げたー、ほとよっしゃー、ね、これがあるっていうね、フライドね、どれだ、いきなりそんな総理選挙あんだね。ありますね、草野球ありですね、プロ野球あります、そうそう。プロ野球あります、
なんか今キャッチャーやってたのいきなり。うちなみにバッター金子ですけれどもね、彼甲子園、春の戦で準優勝して、キャッチャーですね。愛媛県の済美高校、愛媛県済美高校で、マジっすか、勝ちで本当ですね、まあ、今現在楽天の方で活躍している安楽投手の球を取っていたキャッチャー、金子選手ですね。おい、相手のミスからね、塁に出たので、まあ、ここはまた松木が足を見せるところではないかなと思いますね。すごいリードしてる。あったー、わー、すごい、いいですね、ね、走ってますね走ってきますね、すごいすごい、何足が速いの、足は速いですね、はい、キャッチャー元気ですあれぐらい濃いんですよ、キャッチャーはそうですね、あんなに後ろに立つんだよ、これですね、まあ好みもあるんですけど、後ろに立つ選手は非常に多いです。プロ野球なんかは特にボールが150キロ投げる選手が多いので、少しでも距離を取りたいということで、もバッターボックス後ろギリギリに立つ選手が非常に多いですね。ボールがちょっと速すぎました。俺は続けませんけど、ちょっと今他を大丈夫ですか。当たった。多分ファーストミットから弾いて掘ってた方あたりにちょっと当たったかもしれませんね。はーい、まあ、キャッチャーマジで今めっちゃボール速かった、ちょっとファーストが選手に差し込まれました。あ、そうだね、はい、これ棚ごとの1点が入りますね、追加点が入りましたので大きい追加点ですね。なんかすごいレベル高くない？高いですね、本当に高いレベルです。プロ野球のなんか試合見てるみたい、はい、なんかもうスイングかっこいいもん、はい、まあ、彼もね、高校野球の、ね、もう二松学舎大付属高校でね、やってました。ケツの振り方がすごい、はい4番をね、打ちで打っているので、本当に力を合わせましたね。フラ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 、落ちた、落ちた。そう、これなんです、これ。うまい。うん。まあ、まあ、会心の当たりじゃなくても、今みたいな感じで打ちるとね、このダメージがピッチャーに打ち取ったのにっていうのがあるんですよ。なるほど。ね、流れ。相手のミスからね、追加点を取って、そして今みたいな打ち取られた当たりがヒットと、まあ、チームの流れ的には非常にいいので、まあ、ここで5番がタイムリーを打つと、一気に勝負が決まるということですね。これ、選球眼っていうのは、上位打線の方はやっぱり相当良くないとあかん、うん、まあ、そうですね、基本的にはボール球に手を出さないと。ボール球をこう見極める能力の高い選手っていうのはやっぱり出塁率が非常に高いですよね。
名門東北福祉大学。満塁の打率は確か4割5分5厘ぐらいあったような気がしますね。すごい。初球から。なんかデンと構えてるバッターよね、そうですね、まあ、彼も本当に、大きなのを打てるバッターですからね。ボールです、はい、あ、ツーボール、まあ、ここも真ん中真っ直ぐで決めたんじゃないですかね。まあ、ここは満塁です。まあ、一つ待つのが普通です、ね、はい、まあ、でも今日はお祭りですから、あ、そうか、ね、打ってもいい場面ですよ。まあ、高めいっぱいというところですかね。決めましたけど、こうなってくると、まあ、真っすぐと変化球と両方対応できるような準備をバッターにしますね。スイングがめちゃくちゃかっこいい。はい、皆さん経験豊富な、ね、めちゃくちゃ多いので、みんなすごいな。おー、1、2目か、すごい、いい当たり、いい当たり、おー、ナイスバッティング。ちょっと今リクエストじゃないですか、リクエスト大丈夫ですか、審判の言うことは絶対や。すごい、今のはいいバッティングでしたね。素晴らしい、こう引っ張りにかからないでセンターから素晴らしい、まあ、バッティングの何ですか、教科書みたいなのがあるんですけどね、応援に行かずに素晴らしいバッティングでした。すごい、ああ、北村選手、はい、ナイスバッティング、素晴らしい、かっこいい、めっちゃかっこいい、顔じゃないよ、めっちゃかっこいい。今ので何点入ったの、2点入ったので3点、合計3点の4対1です、ね、あ、めっちゃ変わった、はい、じゃあベテランイクル来ました、銀行派です、銀行派なんでボール遅いです。よかった、あれ、サード変わった、サードはもうスパイなんで買いました。大丈夫、動いてくる。いいよ。ここで撮んの？いいよ。はい。おい、社長と一緒に撮る、あ、一緒で、はい、はい、はい、よし、そう、浦部に投げさせたらまたあのスパイ2号だからまた発症するから投げさせない。ない。で、この間池村さんが怒ってたじゃん。もう変えてくださいみたいな。さあ、ああ、大きな追加点ですね。ね、一気に流れは来たかなと思いきや先頭打者デッドボールです。やるもん。あんまり痛くないんですか？
公式を。そこ公式を言いたくはないですけど、まあまあ早いと言いたいです。まあまあ早い。クイックだ。クイックですね。はい。それ前田さんが教えたの？僕は教えてないですね。クイックといえばね、僕のイメージありますと言って。このセンター。ね、おーうまいなー。まず一つですね。返球もすごいね。はい、まあ、これもこう、まあ、ピッチャーいくのに変わったんですけど、変わったピッチャーもやっぱりアウトの一つ目ってね、すごく大事大切で。まあ、これで落ち着きを取り戻してくれるかなと思いますね。変化球でもある程度ストライクが取れるっていうのも、まっすぐそこまで速くはないんですけど、本当にこう変化球でのコンビネーションが非常にいいピッチャーですね。フォークはいいんだけど、そうですね。応援来ましたよ。ここは神宮のお膝元ですからね、ヤクルトのね。聞いたことあるけど、これヤクルトの応援です。ああ、そうなんだ、これね。はい。下がってください。そうですね、ファールボールが危険です。おお、これはでかい。これはでかい。これは。これは。これは。結構すごいね、今の素晴らしい当たりでしたね。おそらくスライダーが高めに抜けたと思うんですけど ね、高めに注意しなきゃいけない部分というところですよね。まあ、いつもいつも低めに投げるといいんですけど、そういうわけにはいかないですね。シットを見逃さなかったら打者がスライダー、まだ大丈夫ですよ。結構これってスリーベースとか、はい、ラインホームランとか、軟式が出ます。意外に出ます。まあ、どうしても公式よりも、本当に普通にこう両翼100メートルぐらいの球場だと、本当にプロ野球並みの定位置は少ないので、なるほど、なるほど。前なんで、これはミスですね、これね。まあ、今のピッチャーが取らなかったり、触らなかったら普通のセカンドボールなんですけど、ピッチャーってやっぱ取りに行くんですね。もうこれも人間が下がると、守ってる人間が下がると、自分が取りそうだなと思ったら取りに行く、それがミスにつながってしまう。本当、4対2ですよ、これ。あとちょっと試合が分からなくなってますね。どうせ溢れる情報、おっと、ストライクピッチ。コントロールがいいはずなんですけどね、見てもね、ちょっと今日はどうしました。
ボールのフライが先行されましたね。はい、ツーアウト。ノーアウト二塁一塁、ノーアウト二塁一塁とかワンアウト二塁一塁で高く上がった場合に、トリックプレーみたいな形でわざと落としてゲッツーを取るというのがあるんです。そういうトリックプレーみたいなのがあるので、それを防止するためにインフィールドフライって言って打った打者はアウトというルールがあるんです。いや、ほんならもう、はい、あの V におったやつはもう何を言うても生きるわ、残らない。そのランナーは、ランナーは自由です。例えば、落としました。バッターランナーは落としてもアウトなんですけど、コロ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 って転がれば、ランナー走っていいです。ああ、そうだ。でも、走らない。しっかり落ち着いて、今は何とか締めましたね。あ、そうだ。はい、そうですね。はい。3点取って2点取られました。まあ、2点差ということで、またちょっと分からなくなってきましたね。まあ、今日は時間的には、まあ、本来なのは7回なんですけど、6回が最終回になるんじゃないかと。ね、はい。あそこ自動販売機だ。でかいの打ってるじゃないですか、53番。あ、そうだよ。はい。あ、え、13番あれ、勝てないか。あれ、いいよ、でも背番号は一緒やけど、うん、ピッチャー変わってるよ、ね。ワンっていいか、まあ、ちょっとワンっていいか。
我が国のサード業とも違いましたね。がっつり出ますけど大丈夫ですか？全然全然そうなんです。今度使えるかどうか、そんな全然使えます。元気やな、負けてんのに、最終回でね、時間的な感じで最終回。こちらは鳥海、かっこいい。ちなみに東海大学、準高式野球で、準高式日本代表決定。マジで？はい、日本代表です。すげえ。やっぱりホームかっこいいね。綺麗なホームですね。ね、すごい。一時期今年途中で、足を肉離れをしていて、ちょっと離脱していた時期があったんですけど、まあ、だいぶこう体調の方も戻ってきたかなということで、まあ、ピンバンドはどうですかね、まあまあ、2試合目、3試合目ですかね、すごい、まあ、1イニング、ね、しっかり抑えてくれるかなと期待はしております。サイドスロー、これはどういうのか、一応スリークォーター、スリークォーター、やっぱり先発タイプと抑えタイプというのはやっぱりスタミナの問題だと思います。まあ、投げ方でこう力感がないピッチャーと言いますか、でもそこになんかそんなに力んでる感じはないので、基本的には先発タイプ。なるほど。で、今日先発タイプの人と投手、多分力はあるんですけど、力感がね、すごく、結構すると勝負の方が向いてるかもしれないですね。追い込んでますからね、まあ、ストレートのボールになる球を振らせたいんですよね、こういう時も。Thank you.
あれ気持ちいいね。ピッチャーの野心で狙ったところでの見逃し三振っていうのはね、まあ、気持ちがいいもんだね。これも弱点です。追い越されましたね。なるほど。まあ、ここは2点リードというところで、まあ、1点差だったらね、ランナーを気にしなきゃいけないです。2点差なので、まあ、ある程度バッターに集中していいところですね。なるほど。そうか、これもそうやったら終わり。そうですね、はい。この2点を守るさあ、すごい、うん、慌てないところがいいですね。落ち着いてマウンドに上がってね。いい人、うん、こうよくピッチャーで糸を引くようなまっすぐ言われるんですけど、まあ、今もう彼はね40歳を超えているので、あそこまでね、来てないかもしれませんけど、こうボールがキュッと手元で出せるっていうのというようなボールを現役時代投げていると思います、ね。バッター気をつけてね、気をつけて、はい、ね、おすげえ、ボールは速いけど行き先はボールに効いてくれというタイプのピッチャーですからね、使うのが怖いですよ、これは結構速くね、大体この辺にっていう風に投げてくれるとなんとかなるんですけど、まあ、本当にこうストライクとボールが、まあ、本当ストライクゾーンに行ってくれれば簡単には打てないピッチャー、なんか全然想像と違う、うん、ボールは今日投げる4人目のピッチャーですけど一番速そうです。なるほど。でも一番制球に不安のあるピッチャーのこれは聞こえないと思いますけど言っても大丈夫です。ヘルメットかぶった方がいいような気がするけど大丈夫かな。これは
解説になって、いやいやいや、え、ファール、え、ファール危ないですね。ファール、ファールね、はい、そうか、早かったら取るね。そうなんです、タイミングがあってある程度のところで捉えられれば外野の方も超えます。なんでこの打者も速い球はある程度慣れてる感じですよね。だから逃げていくような変化球で勝負できるといいんですけどね。やみくもにまっすぐ投げる危険ですよ。スマッシュでノーボール投手が追い込んでいるので、まあ、少し広めに考えて、まあ、外ギリギリを3つ狙ってもいいかなと思いますので、まあ、もしくはストライクのボールになるスライダーなんかを投げることができれば振ってくるかなと。いいよ、いいよ、打点ヒットですね。流れが非常に良くなりますね。逆転サヨナラのランナーがセカンドにいますよ。あれ怪しいですよ、怪しいぞ。いい試合ですね。ドキドキやけど、相手の粘りも驚異的ですよね。力入ってますけど、鼻に荒いですよね。大丈夫ですか？力上げまくと。取れて、取れて、足持ってるけど。お前の決めるってことだけじゃあ。これは危険な理由ですよ。こういうの。これは危険な理由です。これは長い時間でしょ。これは。いや、しょうがないよ。最初に2点取られた人が悪い。どこでサードもな。よっしゃまあ、一つ一塁が空いているので、まあ、でも、もともと力が入っているので、力を抑えてしかないので、なるほど、なるほど、まあ、それもんね、球は速いですから、まあ、それで、ね、打たれたらしょうがないかなって、もう割り切るしかないですね。まあ、力で短いとか、うん、変化球がちょっと最後はちょっとね、スライダーなのかチェンジアップなのか分かりませんけども、いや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 、最後ヒヤヒヤしましたね。今日は面白かった、なかなか、めちゃくちゃ面白かった、まあ、非常に好ゲームでしたね、うん、素晴らしいゲームでした、はい、やっぱり相手の、ね、キャリアコンサルティング、ね、野球も非常に力のある選手なので、すごいね、面白かったね、はい、やっぱり最後はドキドキさせられるものですね、締め締めの話、はい、ということで4対3です。
あの面白い試合でしたね。素晴らしい。野球マジマジ7イニングみたいなの初めてじゃない？初めて。どうでした？めちゃくちゃ面白かった。本当に面白かった。こんなにレベル高い試合が。そうですね。そう、グダグダした感じじゃなくて、本当に非常に締まった試合でしたね。いや、俺こんな、はい、野球こんな草野球がこんなんやとは思えへんかった。はい。そうなんです。実はね、すごいレベルが高い。選手たちがね、本気でね、やってる野球とね、まあ感動するちょっと思うんだけどね。なんで俺がドキドキしなきゃいけないんだろうね。プロ野球選手だったんだけど、私みたいなね。まあ人を見てドキドキさせるっていうのはね、野球のいいところかもしれませんね。面白かった。はい。いやちょっと毎回見に行きたくなりました。まあまたね、ぜひお時間があったらちょっと来てください。行きます。はい。今日はありがとうございました。ありがとうございました。メジャーリーガー、日本のプロ野球選手も使っておるこう計測器、ラプソードをですね、球児たち、これからの球児たちにですね、いろんなものを計測、そして彼らの成長につながればいいかなという活動もやってまいりたいと思いますので、前田も指導に行ったり、鳥を測って、こういうことが勉強になるよ、こういう風にしたらもっといいよというようなことがね、できるかなと思いますので、ぜひそちらの方もですね、待っていますので、ラプソード計測、やってみませんか？